はい、皆さんこんにちは。コーヒー侍です。今日はですね、ゲストをお迎えしております。最近私ゲストを、呼ぶことが増えてきまして、以前の孤独のコーヒーではなくなってきたという感じなんですけど、今日はですね、こちらちょっと出ておりますハリオさんのサイフォンテクニカですねを持ってきていただきました。今回ゲストで来ていただきましたハリオさんのですね、佐野さんでございます。はい、ハリオの佐野です。よろしくお願いします。実は私ですね、サイフォンほとんどやったことありません。あ、本当ですか。侍何やってんだという感じでですね、いよいよこの領域にしっかりと踏み込もうかなということで、今回ね、ハリオさんにお願いをしまして、サイフォニストであります佐野さんに来ていただきました。よろしくお願いします。みんな見てますか。楽しいですね。はい、なんで来ていただきまして、今日こちらにありますのが、もうこれは長いですよね。そうですね、はい。僕ももうずっと前から実は知ってはいたんです。ただ使ってなかったという、大変申し訳ございません。このサイフォンは、ハリオさんがもともと100周年この間迎えられて、1921年創業で、会計期でいうとちょうど今も100周年っていうところで、100周年迎えました。いやもうこの間のコーヒー教時代なんかめっちゃ僕大好きで、やったら結構好評だったんですよ、視聴者さんに。やっぱりその中で、理化学アイテムをもともとハリオさんは始まりがその理化学的な道具を作られていたと、ビーカーとかそういうものですね。そこから家庭用品で実は初めて作ったのが、このテクニカの前のちょっとカンペ出します初めて出したのが1948年の4月にヒロムブランド50型というサイフォンを出したということなんですね。これが始まりっちゃ始まり。そうなんです。今ハリオ V60、V60 とかいろんなこう言われてますけども、実はコーヒー器具はサイフォンが始まりなので、結構意外っちゃ意外ですよね。あんまりこうなんならハリオって海外のメーカーなのって言われるぐらいの、最近なんですかね、全世界で受け入れられてるような感じなので、あんまりこうサイフォンっていうイメージ逆にないのかもしれないですね。本当にメイドインジャパンね。ハリオさんはもう100年前からやっているその日本を代表するコーヒー器具メーカーかなと思っておりますので、今日はそんなサイフォンを始めるならまずお声かけしないといけないということで、今日はね、そんなハリオさんにご教授願いたいと思っております。ごめんなさい、話前後したんですけど、テクニカはその後何年ぐらい、もう50年ぐらい経つ相手。そうですね、1975年にこの、ちょっとテクニカっていうモデルの名前はもうその当時からちょっと若干ここのパーツが違かったりするんですけど、その名前自体はもうその時から出てまして、50年近くもほぼこの形で。すごいですね。年上です。年上ですね。年上、完全に。いや、歴史を感じますね。今日はですね、こちらの、テクニカを使いまして、2通り浅入り、深入りなどの入れ方、そして基本的な入れ方をレクチャーしていただきたいと思います。コーヒー侍チャンネル登録まだの方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは皆様ご唱和ください。コーヒーは自由だ。行ってみよう。では私はですね、ど素人のなもので今回は佐野さんに今回レクチャーをお願いしたいと思います。よろしくお願いします。私はハンディでね、カメラ担当になります。よろしくお願いします。コーヒーなんですけども、何グラムいきましょうか。はい、今日は240cc のお湯を使うので 20g のコーヒーを使います。だいたい1対12ぐらいの比率でご用意いただくといいかなと思います。今回はね、深入り今引いてきました。これ浅入りと深入りというのでまたちょっと入れ方が変わってくると。そうですね。深入りは割とこうベーシックな入れ方で、問題ないと思うんですけど、浅入りはやっぱこうフレーバーとか酸味とかが結構特徴的なので、そういったものをうまく引き出すための入れ方みたいなものもありますね。なるほど。じゃあちょっとここら辺のサイフォンのパーツからそうですね、説明していきますかね。はい。はい。実はこうサイフォン2つに分かれるんですけど、こっち側が
上ボールと下ボール、フラスコとロートとか言ったりしますけども、基本的に、こちらにコーヒーを入れて抽出するんですが、こちら布のフィルターですね、最初から入っているものは布のフィルターになります。また別のパーツで紙とかもあるので、布のちょっとお手入れとかが大変だという方は紙でも問題なくやれますので、ペーパーは専用のペーパーがあります。これネルの場合は最初煮沸、そうですね、煮沸がちょっと布に糊みたいなのが入っているので、まずその糊を落とすために煮沸していただいて、糊を落としてあげてください。保存方法的には冷凍も OK って聞いたんですけど、そうですね、なかなかこう毎日入れるような機会がないっていう時とかはもう、ビニール袋みたいなものにネル入れて、で水入れてそのまま冷凍庫に入れてあげると、お水で保管しているのと同じ状態になりますので、凍らしても大丈夫です。わかりました。そして今フィルターをセットしたんですけども、よくね変な付け方される方がいらっしゃるんですね。こういう風な付け方だとちょっと危なくてですね、このボールチェーンはちゃんと内側に入れてあげてください。これだとちょっと不完全にはまってしまってて、外れてしまう可能性があるんですよね。ここのフックの部分かかってないので、なるほど、ちゃんとここのフックの部分を中に入れると、上げてください。結構たまにプロの方でもなっちゃってる方いらっしゃるので、ここは注意してください。わかりました。でこれでフィルターはセット完了ですね。あとはこういうヘラとかでですね、真ん中の方に寄せてあげて、こんな感じで、中央に来たらこれでもフィルター準備 OK です。ペーパーフィルターの場合は布を外した状態でペット、ですね、ペーパーはまた別なろ過器、この金属の部分がついてまして、ペーパーをこうろ過器で挟んでねじって装着するタイプがあります。で掴みやすいようにちょっとこっちと形が変わったフィルターになっているので、ちょっとつまみをこう持ち上げて真ん中に中央に寄せてあげるというような感じになりますね。一応これ蓋がこういうふうに置けるようになっているので、なるほどなるほど、そうですよ。では、早速なんですけどもお湯を入れていきたいと思います。でサイフォンは沸かしたお湯を準備しておくことが非常に大切なポイントなので、沸騰したてのお湯を準備しておいてください。水から沸かすとすごい時間がかかってしまうので、水から入れたいんですけど、入れられないことはないんですけど、ちょっと時間かかっちゃうので、そしてもうここで火をつけたいところなんですが、ちょっとまた使い方で注意がありまして、ここで火をつけてしまうとさっき今言った通り、これ沸騰したてのお湯なので、こう差し込んだ時にですね、急に沸騰が起こって突沸が起きる可能性があるんですね。なのでまずこのボールチェーンが沸騰石の役割をしてますので、これを差し込んでから火をつけます。なるほど。じゃあ早速火をつけていきたいと思います。今日はアルコールランプを使用していますが、だいたい芯は3ミリぐらい出してあげれば大丈夫ですね。目安としてはこう置いた時にこうちょっとこう火が底面にこうフィットするような感じの、強さがいいかなと思います。ちょっとこれ風防をつけて、加熱していきます。丸い形っていうのがその沸騰が起こりにくい形なんですよね。力がこう逃げてしまう形みたいで、なので沸騰を促すためにフィルターにボールチェーンを垂らして気泡がついて沸騰が起こりやすいようになってます。ちゃんとこうボールチェーンを下の底面につくようにですね、こういうふうにちょっと工夫しておいてあげるとしっかり沸いてくれるので、もうちょっと大きい泡になったら、抽出準備完了というような感じですね。結構サイフォニストは、このお湯沸くまでの間にいかにこうトークをつなぐかっていう結構そこが真骨頂なところがありまして。そういうことなんですね、サイフォニストの方は。そうなんですよ。喋り上手でなきゃいけない。絶対ここで何かもう喋れるネタを持っておかないと奇妙な間が生まれてしまうので。なるほどね。という間にこういうふうに大きい泡になりましたので、だからうまいですね、佐野さん、さすが。これで、
抽出の準備完了というような感じですね。はい、まあここでじゃあ実際にコーヒーを入れていきます。はい、はいはい、まず上の部分にコーヒーを入れまして、はい、今偏っているので軽くこう揺すってあげます。はい、で、平らになりましたら差し込みます。ここからもう早いので、はい、はい、だいたいですね粉が十分に動き回れるぐらいの隙間ができたら素早く粉全体を攪拌します。そうしましたら、ここからだいたい30秒から1分ちょっと豆によってそこは変わるんですけども、今回深煎りということで、30秒40秒ぐらいちょっと見て抽出していきたいと思います。はいはい、でここで大事なのがコーヒーの液体とコーヒーの粉とあと上のガスの部分で3層に分かれることですね。本当だ。はい、ガスが混ざったコーヒーになってしまうと十分にお湯とコーヒーが触れ合わなくてですね抽出できなくなっちゃうのでしっかり攪拌してあげてください。はい、で40秒経ちましたので火を取りまして、ここちょっと怖いんですけどちゃんと蓋を閉めてあげます。はい、でもう一回ですね全体的に混ぜてあげて下のろ過をですね促してあげます。そうすると今度空気が縮む力を使ってこの下の方にこれ重力で落ちてるんじゃなくて下のここに溜まってるパンパンな水蒸気が縮む力を使って上から吸い込んでるんですよね実は。なるほど。はい、面白い。はいというところでここでブクブクブクと産声が上がりましたので、はい、はい、抽出終了と。なるほど。はい。産声。はい。あとはここですねしっかりこう、結構しっかりくっつい吸われてる分しっかりくっついてるので、前後にこう空気を入れてあげるような感覚で外してあげてこの元あった蓋のところに戻してあげればこちらでサイフォンコーヒー出来上がりです。おー、今カメラ持ってて拍手できない。ありがとうございます。コーヒー出来上がりましたので一緒にご試飲いただけたらなと思います。はい、ありがとうございます。これ出来上がりが抽出してる温度自体は実は沸騰してるお湯なんですけど上の上がってるお湯自体は95度ぐらいなんで、ちょっと厚めかなって感じなんですけど、下に落ちてくるとこう沸騰空だきにならないように100度のお湯と交わるんでちょっと厚めに仕上がるんですよね上で抽出してるよりも。サイフォンの入れ方独特なっていう感じ。そうですね。早速飲んでみましょう。皆さんお疲れ様でございました。そして佐野さんお疲れ様でございました。いやいいですね。なんかこの所作がたまらないですね。やっぱサイフォンって。そうですね。やっぱサイフォンの面白さって、ね、やっぱりやって楽しいですし、見てても楽しいです。見てても楽しいですし、飲んで美味しいっていうところがやっぱり他の器具とちょっと違うかなって思います。温度が高めで入るっていうのもポイントですよね。そうですね。なんかね、聞いてて思ったんですよ。はい、じゃあ早速ちょっと冷めないうちにというかいただきましょう。では早速いただきます。やっぱ違う。違いますか。今までやっぱり僕はサイフォン馴染みがほぼなかったので、新しい味わいに感じる逆に。本当ですか。ありがとうございます。ずっと前に喫茶店で飲んだ味がこれだったかもみたいな感じかも。この味ってのは独特なこの苦味なのかがいい感じの苦味がスッときて甘みもちゃんとあるし、なんて表現したらいいんだろうな。中間ぐらいの味わいがすごく味わいとか口当たりがすごいトロトロしてるって思いませんか。確かに
浸子式ですね。はい、いわゆる一応浸子ですね。そうですよね。はい、高温で短時間で抽出して、うん攪拌って思っているよりですね、非常にコーヒーの味を出すのにエネルギーをかかる動作でして、はいはい、やっぱそこで味をしっかり出してあげると、浸子式ってあんまりこう抽出効率が良くないイメージなんですけど、そうですね、ちゃんとこうやって力強い味に出ますし、あと何といっても僕が個人的に好きなところでもあるんですけど、やっぱネルのフィルターっていうところで、こう下の空気が縮むことで強くコーヒーが下に引っ張られる時に布のフィルターを通るんで、液体がこうすごく布で磨かれて口当たりがすごく良くなるっていうところが、そうか、はい、なるほどな、すごい好きなところですね。なんか今回ね布のフィルターでやったんですけど、さっきもね途中でちょっと話しましたけど、フィルターペーパーフィルターでもいけるんですよね。そっちの方が管理としては楽なのかな。簡単ですね。はい。そことやっぱり今回入れたのもまた全然違う感じになりそう。そうですね。ペーパーは割と本当に皆さん普段召し上がってるような、ドリップコーヒーに近いようなすっきりした味わいになるので、はい。そちらも美味しいですけどね。じゃちょっとその探求は私がちょっと独自でやってみたい。はい、途中ヘルプ呼ぶかもしれないですまた来て呼んでください。次回ですね、今度は浅入りのコーヒーで入れたらどうなるのかというのを、この後ですね2部の撮影に行きたいと思います。内部話してどうする内部この後ね浅入りを入れていただいて、それをね、はい、次回の動画で、やりたいと思います。では今回は、深入り編最後の動画ですねやらせていただきました。ありがとうございました。はい、皆さんお疲れ様でございました。本日の動画いかがだったでしょうか。いいねと思っていただいた方はぜひ高評価、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。またコーヒーサムライブログ、ツイッター、インスタ、そして TikTok なんかもやっておりますので、ぜひそちらもご覧いただければと思っております。それでは皆様、素敵なコーヒーライフをお過ごしください。バイバイ。